あ、ロー、草場ロー。なんすけど。何してんのこれ。スパイクを設置。え、いるじゃん、どこ行った？いたんじゃない？いなかったんじゃない？いや、いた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 。あ、やばい、俺じゃなくてかかってる。ゴーエリング、ゴーエリング、ゴーエリング。ごめんにこけ。ファンいる。リロード中。一緒に行け。中間。リリンク。よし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 。後ろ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 。残り1名。あのアカウンやったなみんな。トクローブ持ってる。ギムバイパーがなくなったなみんな。おめでとう。え、どうか。なんで？どうも柱です。あ、赤が、なんかやるの？黒部？すごいな。あ、いやこないだ入れんかったもん。俺のアカウント。してうわ、バンされたわと思って。うわ、これアンカーだと思って。やっぱそう思うよね。俺もさ、こいつ、乗らんとき結構やらかしてんだろうなと思ってさ。え、待って。今ロースカツ作ってるわ。到着予定時刻21時44分なんだけど。どういうこと？どういうこと？豚育ててない今。どういうこと？いってえ殺す。隼人、俺の命が。ヤッピー。ヤッピー。ヤッピー。かっこいい。かっこいい。かっこいい。今行くぞーすごいスピードで来てくれてる。起こしてくれ。いやー、間に合う。いや、触れろ俺に。事故は起こらないかもしれないって思って運転してるわいつも。まあ、どっちかが分かってればなんとなく大丈夫ですから。何そのあ、文字赤みたいなさ。そのかもしれないよってマジで赤みたい。どういうこと俺みたいって。痛い。ペイパー。えどこで死んだ？ここここ。後ろ後ろ。何ここで死んだの？あ、君が死んでたんだ。なんで死ぬんだろうと思ったわ。え、オンギが死んだのかと思ってたわ。あいつ。せや、車。最高だこのゲーム。気持ちいい。入れたら、容量減らないの？減らないよ、その分、初めて知ったんだけ確か減らなかったはず。マジじゃあマジで持ってこど。危ない単1ヶ月あたり333円。学生は2ヶ月間無料？わお。学生でーす。う。終わってる。終わってて。見損な本当にった。学生怪しいからな。ウーバーワンに登録。ないだろ。あ返信。あ、待って、鳥が飛んでんだけど。パブチで鳥いんの？え、そうなの？うん、鳥が飛んでる。うわー、かわいい。へアヒルだろうな、あれ。ぴょうちゃんって呼んじゃおう。誰を？あのアヒル。アヒルかよ、俺じゃねえんだよ。困ったら言うのやめて。オンに便利すぎる。オンにいいよね。真似してるよね、完全にそれ。あー、もうベリオ。じゃあるよ。ウィンター、ジゼル、オンにね。おい、ウィンターもジゼルも知らないのか。オンにのくマジせにで知らない。オンに。ウィンター、ジゼル、オンにってなんか。それでオンに名乗ってんの？名乗ってない。勝手に言われてるだけで。
学びね。まなみ。マジまなみだ。まなみって友達いなくない？いないね。マミはいるいや、けど。俺、いる？学び、俺の友達じゃないオンにならいけど。おんにーオンニーオンニー最近できた友達オンニーなんかストロベリーフレーバーの正義じゃん次の人。ただのクッキークリームでしょクッキークリームマジでいいんだよね。ゾワゾワゾワってする正義出てんじゃん。ゾワゾワゾワ。スチュッキーって。やめてくれよって赤ダウナー系好きなんだこれ。いや全然そんな俺も今度からやろうか。おもれえなほん何でも取って変わろうとするじゃん。万能薬みたいなんてな、アッカーに対しての。いや、何でも取って変われると思ってんだよね、本人はなんか。なんか自分なら全部全部してあげられると勘違いしてる彼。大丈夫これまずいよ。大丈夫。ちょっとまずい空気感あるな。やばい。やっぱ俺の目の前にトライデントいる。痛い。あ、ごめん、死んだかも。サバイバルしたくなっちゃ赤う。どこいる？まだじゃん。おっと。立て直すね。最速じゃないこれ。俺寝れないよ。いや、ベッド手元に持ってないもん。手だよ。あ、抜けちゃった。招待くれー。招待くれー。いや、待てって。待てって招待くれー。俺違う村見つけたわ。だって違う村だよ。絶対だよね隼人こっちの村来たなと思って俺見に来た。赤聞いた彼。いやらしい。女性蔑視よ。獅子女め。獅子音儀って呼んでやる。音儀シシオンニーね、じゃあ。獅シシオンニーの。獅シ子音シオンニーでしょ。オンギーライン赤鬼。リスコの名前これじゃないもん。獅子音儀にしといて、ディスコの名前。シュシュオンニーでしょ。ここまで。硬いシマウマ。うわ、経験値しか手に入らなかった。うま。シマウマだけど。シマウマじゃねえわ。ロバだった。全部違うこと言ってる俺。適当アッカーだ。元からか。元からだね。変わんねえや。変わんねえが。うん。お前いつも適当やん。うん。俺の舌がバカな可能性あるからね。何ミックスグリルって。ミックスグリルは、いや、量はめっちゃ入ってんだけど、もうまずいものの詰め合わせみたいな話してて。ソーセージ、小さすぎだろ。いや、違う、気をつけろ。そのミックスグリル、そえのソーセージが一番うまいから。何から食うのがおすすめ。俺はソーセージから食ってる。ソーセージから食ってんのかよ。